と色鮮やかだったに違いない。1958年には川北二郎を隊長とする学術研究隊が訪れている。当時の新聞記事を今も大切にしているアムチーと呼ばれるチベット伝統医学の医者。写真に写っているのは彼の父親で、やはり医者であった。畑に麦が育っている。その畑に水を引き、まんべんなく行き渡らせる。夕方になると山の放牧地からヤギの大群が戻ってくる。各家庭には家畜のための石囲いがあり、その中に入れる。家畜は主にヤギで、他に羊やヤクを飼っている。家族で毛をすいたり刈ったりして毛を集める。衣類や絨毯などの材料にするのである。自給自足の昔から続けられてきた生活の手段である。丁寧に毛をほぐし、糸に紡いで巻いていく。そして旗を折る。こうした仕事を表で人々と談笑しながら一日行うのである。1992年、私が初めてこの村を訪れた時、村の川には木造の橋もなく、ワイヤーを一本渡しただけであった。最近になって粗末ながら木の橋が架けられるようになったが、増水のたびに流出する。増水期以外何の変哲もない川だが、これまで10人以上が命を失い、多くの家畜が流された。増水期、橋のないところではこんな光景がよく見られる。特に対岸に分村ができて以来、村人の往来は頻繁になった。ここに恒久的な橋を架けることは村の悲願であった。今それがようやく実現しようとしている。首都カトマンズ。橋の建設資材はカトマンズ郊外の工場で製作した。プロジェクトが始まった翌2003年、
工場で仮組みが行われた。橋の長さは22メートル、幅 1.8 メートル。馬や役が荷を背負って渡れる幅である。資材は揃ったが資金が底をつき、在ネパール日本大使館に外務省の草の根無償資金協力を申請受理された。私の古い友人でネパールの元通産大臣ナラ・バハドル・ブラトキ氏が代表して署名した。年が明けて2004年5月、サルカ村に大型ヘリで2日間にわたって建設資材をピストン輸送した。橋の鉄骨やセメントなど資材の合計は10トンに及んだ。村人が手分けしてそれを担ぎ現場まで運ぶ。さらに鏡台に使う石を集める。銅庫と呼ばれる背負いかごで石を運んだ。建設が始まる。まず鏡台の穴掘り。重機などの機械はもちろんない。何から何まで手作業である。石もハンマーで一つ一つ形を整えてゆく。鏡台ができると今度は橋桁を組んでゆく。麦が青さを増してくる。麦畑に水を張り農作業が一段落すると、村人はヤギやヤクなど家畜とともに放牧地へ移動する。馬にテントや生活用具を積み家族ぐるみの移動である。このおばあさんは村の最長老90歳である。標高5000メートルほどの高地に広がる草地に放牧する。
ヤクの毛で織ったテント。このテントでひと夏の間生活する。ヤクのテントは防水性に富んで中は暖かい。私がツァルカ村を訪れるたびに世話になった家族。主人は数年前に亡くなった。銅鉱を背負い燃料の畜粉を集めに行くのは娘の仕事である。家畜は時々狼や雪ひょうに襲われることがある。このヤギは落石を受けて死んだ。何百頭もいる家畜だが一頭でもいなくなるとすぐわかる。探しに行くと峠の向こうで死んでいたという。解体し保存が効くように干して乾燥させる。およそ1月で橋は完成した。村人が橋の感触を確かめる。ヤギの群れを渡らせてみる。増水時に備えて学習させるのである。しかし家族全員で押しても叩いてもなかなか渡ろうとしない。結局川の中を渡ることになった。本格的な夏の到来を目前に草原にはさまざまな花が咲き乱れ、桃源郷を思わせる光景である。シェルパが食用になる野草を探してきた。何しろ貧乏所帯だ。食用になるものはすべて利用する。集めた野草でキムチを作った。ところどころに掘り返した穴があった。チベットヒグマがマーモットの巣穴を掘った跡だという。案内人が穴を掘る格好をして教えてくれた。これがチベットヒグマの毛皮。ヒマラヤの雪男と言われた動物の正体だ。頭は病気のまじないに使うため切り落とされていた。村を立ち去る前に橋にもタルタックを張り巡らせた。3年かけてようやく完成させた橋である。
5隻のタルタックが川を渡る風にはためいた。2004年8月24日、日本大使館の主催で橋の竣工式が行われることになり、再びツァルカ村に向かった。プロジェクトを陰で支えてくれた上永大使が主催者を代表して出席する。8月のモンスーンの最中にもかかわらず快晴。ヒマラヤの氷雪嶺が青空にくっきりと浮かび上がっていた。マッターホルンに似たマチャプチャレ、8000メートル級のアンナプルナ一方、これも8000メートル級ダウラギリ一方、それに続く7000メートル級のダウラヒマールの山並み。ツァルカ村はこの氷雪嶺の向こうにある。凍りついた雪の峰、褐色の岩盤の連なり、風雪に削られた深い谷、そして草原に覆われたたおやかな尾根。ヒマラヤの山岳はさまざまな表情を見せる。村人も出迎えてくれている。前日から75人もの武装兵士が警護に当たる中、ヘリは村に到着。チャンというどぶろくを振りまき、神々に感謝を捧げる。着飾った村人と共に橋へ向かう。この地方で外国人による初めてのプロジェクトの完成である。多くの村人が集まってきた。